回ですね、こちらのメインクエストの第8章をやっていきたいと思います。こちらですね、キララファンタジアピックアップですね。劇中でも大活躍のこちらのアルシーブ様ですね、実装されます。役職は魔法使いみたいですね。僕の方はですね、こんな感じにもう結構コツコツやってたんですね。ハードモードまで全部クリアしてありますね。で、今回追加されたこちらですね、8章のノーマルをやってみたいと思います。まずは手始めにこちらの7賢者のフェンネルですね、これをやっていきましょう。メンバーはこんな感じ、相手は闇、要注意ですね。ではやっていきましょう。ワクワクする入りますわ。この盾は破れませんわ。ここは指導の方がいいですね。まずはこのとっておきのゲージを貯めていきましょう。近づいたらぶつよ。こんな感じにちょいちょいやってくるんですね。よし、ここでしのちゃんに変えちゃいます。で、できるだけこのサポート、フレンドともにですね、専用武器のレベルは100ですね、やった方がいいですね。使ってみましょう。まったく仕方のないココアさんです。よし、こんな感じに食らいます。甘いですわ。守り抜くことが私の役目、守るべきもの。ここ危ないですね。で、ここでしのちゃんのスキルを使っちゃいます。もうなんとなく分かっちゃいますよね。ワンパンいきましょう。お願いします。えい、不思議な力を感じます。ココアさん、もう起きてください。お姉ちゃんの寝ぼすけ、やっくない。こんな感じですね。これでワンパンできます。勝ててよかったです。続きましてこちらですね、筆頭神官アルシーブその1ですね。こちらも恐る恐るの、まあ探り探りのパーティーですけどね、こんな感じでやってみましょう。いきます。おとなしくしていろ。おお、ラスボスっぽい BGM ですね。もう早速攻撃が来ますね。どうかな、ガードできるのかな。これは素直に受けた方が良さそうですね。おお、めっちゃ食らうな。こんな感じなんですね。まずヤスナちゃんをやっちゃいましょうね。立派な戦術です。絶対大丈夫だから、飲んで飲んで。よしですね。危なそうなところからやっていきましょう。まあ、カオス先生使っちゃいましょうね。私の戦力を絞り出します。ババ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 2回目来るのかな。どうなんだろう。2つ目ぐらいにしておきましょうか。よし、ここで変えちゃっても良さそうですね。ここでチノちゃんに変えちゃいましょう。お手柔らかにお願いしたいです。クラカナやってみましょうかね。まったく仕方のないココアさんです。あ、効かない。来るな。えい、と大丈夫ですね。大丈夫そうですね。ここでランプちゃんに変えちゃいましょうかね。ですね、ここでランプちゃんに変えてやってみましょうかね。見過ごすわけにはいきません。3連発いきましょう。なんか最初に倒しちゃいそうなんで。そうですね。よし、とっておきを使いましょう。1,2,3 でいきましょうか。ついでなんでランプちゃんのスキルも見てみましょうかね。ゆっくりいきましょう。よし、行きましょう。皆様と一緒に行きます。
次ですね。参ります。キラキラの思い出よ、私に力を。うわあ、皆様来てくれたんですね。遥かな旅のすべてをここに、シャイニングダイヤリー。やってこい、やってこい。よし、いいですね、かわいいですね。はい、不思議な力を感じます。ココアさん、もう起きてください。お姉ちゃんの寝ぼすけ。いけたでしょう。変な感じで倒しました。やりましたね、お疲れ様でした。いいですね、いい感じに決まりましたね。ランプちゃんも使いましたね。あ、このチノちゃんもそうですね。要はチノちゃんも連れていくといい感じに枯れます。そうだな。新たなる聖典を手に入れました。なんとカミングスーンということで、ファッションの続きもあるんですね、これね。で、明日の更新よりなんとこちらですね。光あるところ、闇はある。闇まかるとき光現れん。筆頭神官アルシーヴ、すべてはソラ様のために。はっ、この攻撃耐えられるか。この攻撃耐えられるか。